全国の特命さんこんばんは。深夜の放送部ことタックです。よろしくお願いします。さあ今日なんですけど、リスニーさんからこんなディムです。タックさんこんにちは。こんばんは。最近旭川で起きた女子高校生殺害事件知ってますか？直近ニュース速報でも取り上げられていましたが、とても悲惨な事件で情報もかなり多いのでまとめていただきたいです。合わせて最近旭川という名前のついた事件が多いように思うんですが、他に旭川関連の事件あれば紹介してください、お願いしますということなんですけど、こちらリクエストありがとうございます。そうですね、最近旭川女子高生殺害事件起きて、直近のニュース速報とかでも紹介してるんですけど、合わせてですね、このリスニーさんのようにそのコメントでも多かったんですけど、まあ、ここ数年いじめ、通り魔、殺人事件と、まあ、そういった重大犯罪でたびたび全国報道されてるんですよね、この旭川市が。まあ、他にも起きた事件で言うと、まず2022年の2月、JR 旭川駅構内で市内在住のベトナム人男性が刺殺されて、その後犯人が一時逃亡したという通り魔事件であったりとか、その前の年っていうのが旭川市の中学校に通う女子生徒に対する2年近くにわたるいじめと集団性的暴行により、その後被害者の女子生徒が自殺を図って凍死した姿で2021年3月に発見されたというね、旭川女子中学生いじめ投資事件が起きました。でこの事件と比較される事件があって、それが1996年12月に発覚した公立中学校で起きた一人の女子生徒が男子生徒10人に集団強姦されていた旭川女子中学生集団暴行事件というもので、この事件の後に被害者生徒は教員に過去2年間の被害に関して3回にわたって助けを求めていたんですけど、教員サイドは校内の性行為は自由と、まあ、そういう思考のもと強姦行為を黙認していたってことも明らかになって、であと未解決事件でも日本通に勤める社員が殺害されて、で違法捜査が発覚したんですけど結局解決しなかったっていうね、旭川日通事件とかもあります。まあ、結構そういう物騒な事件が起きてて、今回のと合わせて過去のも掘り返されて、まあ、直近の SNS でも素行が悪い人が多い土地なんだと感じてしまうとか、なぜこうも旭川市は治安が悪いのか、行政や教育委員会が半グレかヤクザだからですかとか、あと旭川市民は生命を第一に守る行動してください、もはや学校や行政警察等に市民を守れる力はないと、まあ、そういった様々な声が上がっています。まあ、結果的にですね、こういう事件が多発してて今そういう風に見られてしまってるという節もあると思うんですけど、今日はですねこれらの事件から抜粋して紹介していこうと思うんですけど、まず直近で起きた旭川女子高校生殺害事件と2021年に発覚した旭川女子中学生いじめ投資事件、この2つの事件を話していきます。こちら進展ありました。まず早速1つ目が旭川女子高校生殺害事件です。これが今年の4月中旬、北海道旭川市で17歳の女子高生 M さんが何者かによって同市の景観地でもあるカモイコタンという渓谷にかかる橋から11メーター下の川に落とされて殺害されて、その遺体が5月下旬に石狩川下流にて発見されたというもので、その後6月12日警察によって別の容疑で身柄を拘束されていた旭川市に住む内田理子容疑者と19歳の女 A 子の容疑者が、この2人が殺人容疑で再逮捕されました。この2人の容疑者の他にも16歳の少年が M に対する恐喝容疑で逮捕、16歳の少女も M さんの監禁に関わっていたとしてすでに逮捕されています。この4人が犯行グループで、その中のリーダー格だったのがこの内田容疑者なんですけど、この事件のきっかけっていうのが、被害者である M さんが内田らの映った画像を SNS に無断で投稿したっていうのがあって、これにブチ切れた内田がまず SNS を通じて M さんに対して金銭を要求します。 M さんはそれに対して解決金として電子マネーで10万円払うことを提示したんですけど、ただ送金がうまくいかないということで、2人はですね留萌市というところにある道の駅で直接会う約束をしました。この時2人は初めて対面したんですよ。内田は A 子、そして知人の少年と少女、この逮捕された3人に手伝わせて M さんを車に監禁、そこから60キロ離れた旭川市まで連れてって、道中に寄ったコンビニで逃走を図った M さんに暴行を加えた挙句、あたりには防犯カメラもなく夜中は特に人通りが少なかった同市の橋から突き落として彼女を殺害しました。また犯行直前には M さんを無理やり裸にさせた上でその姿を動画に収めたりとか、同時に彼女の服も谷底に投げ込んでいたんですけど、さらに内田は自分の友人たちに対して M さんに謝らせて本人は帰っていったとか、事実と異なるメッセージまで送って犯行後に偽装工作を行っていたんですね。まあ、ただこの他人の SNS に自分が映っていたっていうこの動機なんですけど、だからどういう内容で投稿してとかわからないんですけど、ただ彼女って実は前々から同じようなことをやっていたというのが発覚してて、他人の SNS に因縁をつけて脅すっていう行為を行って、まあ、今回が初じゃなかったんですよ。っていうのもデイリー新潮さんが取材してて、この内田容疑者を知る女性曰く、まあ、無職だった彼女は常に金欠、複数の知り合いから数万円から十数万円のお金を借りていたと、まあ、それなのに三六街っていうね旭川市にある繁華街で飲み歩いていたそうで、まあ、さらに返済をめぐってのトラブルっていうのは日常茶飯事、その返済とかお金稼ぎのために知人とかその知り合いの SNS の投稿を
男優に対して恐喝じみた行為を繰り返していたんですよ。だからちょっと映り込んでいただけとかでもこう文句言ってるんですよ。で、言葉の使い方に気をつけると、そういった難癖をつけて、まあ、最終的には許してほしければ現金をよこせと言って呼び出す、こういった手口で金銭トラブルに発展することもあったそうです。で、ただ今回の事件に関して体と顔が大きいというのがコンプレックスで、普段から写真写りをすごく気にしていた内田っていうのが、まあ、SNS 上に自分の漏れてない写真を見ず知らずの他人に勝手に上げられたことに激高して、もう感情がエスカレート、歯止めが効かなくなった上に金を巻き上げることにも失敗した。その結果、普段からつるんでいた仲間に協力を仰いで M さんを殺害するまでに至ったのではないかと推測されています。そんなですね、逮捕された内田、警察の調べに対して M さんは言葉遣いが気に入らなかった、呼び出して謝罪を求めたが失礼な態度を取られたと供述してて、 M さんが橋から落ちたかどうかは知らない、置いてきただけと殺人容疑を否認しています。 SNS 上でもね、面識のない人間の肖像権を侵害する行為はダメなのは前提だが、いくら SNS 上でも絶対喧嘩を売ってはいけないタイプの人間はいると、まあ、さらに無断転載で命を落とすなんて馬鹿げてる話じゃないかと、まあ、そういう声が多いんですけど、まあ、あとは旭川ってとこがやばいんじゃないかと、事件の多い印象がある旭川市とか、その行政に対して不信感を抱く声っていうのもいくつかありました。まあ、地元でもあんまりいい噂聞かない相当なワールだったと、卑怯ですよね。で、この事件も数あるトラブルのうちの一つだけだったんじゃないかなって僕は思うんですよ。旭川地検は7月3日、殺人と不同意わいせつ致死の罪で内田容疑者を起訴、19歳の女は旭川家庭裁判所に送致されました。これでこの事件は一旦落ち着いたかと思いきや、起訴された同日の3日、週刊文春の取材により、この事件を担当していた旭川中央署の警部補と内田容疑者が不倫関係にあったという衝撃的なニュースが報じられました。しかもその後、偶然ではあるものの、この警部補が今回起きた事件の担当刑事になったとのことなんですね。それに関し旭川中央署の署長は後日取材に対し否定はせず、北海道本部は個別具体的な内容については回答差し控えますと回答がされたと報道されてるんですけど、もしねこれが本当だったらだいぶやばいですよ。しかもこの2人関係はですね、今回の事件が起きる前に旭川のバーで知り合ってるということなんですね。ただそこでこの2人が不倫関係にあったとなるとめちゃくちゃ複雑ですよね。担当刑事だって事件の捜査に影響がなかったのかとか、そういう問題が出てきます。警察も完全に事実を否定してほしかったんですけど、まあ、ちょっと曖昧な回答にしてしまってるところからね、ネットでも旭川の警察は信用できないとか、全てにおいて常軌を逸してると、そういったコメントまで溢れてます。犯人の残酷な犯行動機、そして容疑者と担当刑事の不倫疑惑で世間ではかなり注目される事件となっております。そしてもう一つ、この旭川氏が隠蔽してるとか行政が機能してないと、もうそう言われるきっかけになった事件でもあるんですけど、それが旭川女子中学生いじめ投資事件です。これは2021年3月下旬、北海道旭川市で、その1ヶ月ほど前の2月中旬頃、気温マイナス17度の夜に母親の留守中に自宅を飛び出し、行方不明になっていた中学2年生の女子生徒が公園で凍死し遺体となって発見されたというもので、まあ、後に明らかになったその背景には、被害者生徒に対する凄まじいいじめがあったのにもかかわらず、学校側や市の教育委員会がいじめがあったという事実を認めなかったというね、教育現場のずさんな管理体制がありました。で、彼女は事件のおよそ2年前の2019年4月、市内の中学校に入学して間もなく男女生徒ら数人にいじめられるようになりました。 LINE のメッセージ上で裸の動画を送って、写真でもいいお願いと自分のわいせつ画像を送るように強要されて、その画像を拡散されたり、早朝4時に呼び出されるってこともあって、次第にこういったいじめがエスカレートしていって、複数人の前で自慰行為を強要されることがありました。さらにそれから数ヶ月経った同年の6月、いじめグループが彼女に対して強要して送らせたわいせつ画像を拡散すると脅して、いじめグループが彼女を取り囲み扇動して、4メーターの高さの土手から市内を流れる鬱別川に飛び込んで自殺未遂を図るという事件が発生しました。で、これで警察が出動する事態にもなってるんですけど、で、この件でパニック状態となった彼女は一度病院に入院するんですけど、この時警察から預かった娘の携帯の中から、まあ、いろんな写真や動画が出てきたことで、それを告げられて、ようやくいじめの実態を母親は知るんですね。で、母親は学校にも直接相談に行ってるんですけど、この時の対応も考えられないもので、担任はいじめではないと断定、まあ、一方的に、じゃあお母さんどうしたいんですかと言い寄られるだけ、学校側からは加害者にも未来がある、これは単なる悪ふざけ、いたずらの延長だったから、もうこれ以上何を望んでるんですかと、さらに10人の加害者の未来と1人の被害者の未来、どっちが大切ですか、10人ですよ、1人のために10人の未来を潰していいんですか、どっちが将来の日本のためになりますか、もう一度冷静に考えてみてくださいと言われました。まあこれ何度聞いてもひどいですね。で、まあ最終的にはですね、まあ、悪ふざけが過ぎただけで悪意とか悪気なかったと、まあ、そういった結論に至って言いくるめられるんですよ。完全に学校側のエゴがいじめを隠蔽してると言っても過言ではありません。被害者の母親に対してとんでもない説明をしました。で、この事件でいじめが発覚した後に関してもですね、加害者側の何人かは調書を取れたんですけど、14歳未満だったんで少年法に基づいて触法少年という扱いになって刑事責任を問うことすらできませんでした。まあ、厳重注意ですね。さらにその後、わいせつ画像は警察の手を通して消されたんですけど、メンバーの一人がバックアップデータから復旧させて再び画像は流出しました。その結果、彼女は転校せざるを得ない状況になって、同年の8月には市内の別の中学校に行きました。ただ同時にその頃、すでに精神状態は限界を迎えていた彼女は、命
命を脅かすような強烈な心的外傷体験とかをきっかけに PTSD を発症してて、ほとんど学校に通うことができなくて自宅に引きこもります、まあ、そうした中で月日は流れていくんですけど、この間もフラッシュバックして、殺してください、許してくださいと、まあ、そういった独り言を叫んだり、まあ、心を許していた友人に対しても学校が怖くて、でも学校を変えてるからいけないのは私が悪い、気にしないで、私が悪いだけだからと自分を責めるような内容のメッセージをたくさん送っていました。そして彼女は2021年2月13日ネットで知り合った友人に、今日死のうと思う、既読ありがとうと自殺をほのめかすメッセージを送り、その夕方5時頃母が家を開けた1時間ほどの間で外出して行方不明になりました。そして1ヶ月が経過した3月23日自宅から2キロ離れた公園で雪の下から凍死した状態で発見されたんですね。でその後なんですよ、2021年3月27日1年経ってようやく市の教育委員会の第三者委員会がいじめがあったと認定、その2日後の29日には遺族に対していじめの認知に至らなかったことを深く反省し、お詫び申し上げますと謝罪を行っています。これについて調査が不十分だとする遺族側の申し立てを受けて、旭川市市長が再調査を決定。7月1日市の再調査委員会がまとめた調査結果報告書の概要が公開されて、7件の行為をいじめと認定したと発表、被害者の死亡といじめの関係性を初めて認定しました。今回2つの旭川市で起きた事件をフォーカスしたんですけど、ひどいもんですね。で、まあ、こういったことでネット上からは閉鎖的な盆地だから陰湿な人が多いとか治安が悪い不良が多いと、まあ、いろんな理由が言われてるんですけど、ただ実際仮にそうであったとしても、それは他の地域でも言えることで、まあ、旭川市民全員がそうであるっていうのは違うと思うんですよ。北海道の観光地としても有名な場所で、聞き馴染みのある地名の場所でこういった報道が増えたっていうので、まあ、印象が良くないっていうのもあると思うんですよね。ただ今回紹介した事件というのが学校の指導面であったりとか教育委員会の対応があまりにも遅いし悪い、そういう風に見えてしまいます。どこかで食い止めれた事件ばっかり起きてるのかなっていう印象が強いと思うんですよね。まあ、ここを踏まえて皆様どう感じたか、ぜひ感想とコメント欄にお願いします。というわけで今日は以上、最後までご視聴ありがとうございました。おやすみなさい。全国の特命さん、こんばんは。深夜の放送部ことタックです。よろしくお願いします。さあ今日なんですが、リスニーさんからこんな DM 来てました。タックさんこんばんは。こんばんは。最近ニュース速で YouTube の企画が原因で逮捕された海外のアホな YouTuber がいることを知りました。他にも YouTube の撮影等が原因で起きた事件とかがあれば紹介してくださいということなんですけど、こちらリクエスト、えいっ、まあ、YouTuber がやらかした系ですよね。好きですよ。まあ今皆さんがこの見ている YouTube ですね、僕も一投稿者として気づけばすごく長くなってますね。今年でもう8年ですか。早いなぁ。ほんと気分的にはまだ初めて1年目ぐらいなんですよ、本当に。まあ、その数年の中で、小さいものから大きなものからヘズマリューまで、大小度合いの違いはあるにしろ、いろんなやらかしは見てきたんですけど、今日はその中でも、YouTuber が撮影中に起こした悲惨な事件だったりとか、YouTube というね、すごいドデカプラットフォームが犯罪に利用されていた事件とか、ほとんどがね、海外にはなってしまうんですけど、こちら今回調べてきました。紹介します。早速です。まず一つ目が、イタリアの YouTuber がレンタカーで犯罪者になったっていう事件なんですが、これが去年6月、イタリアの首都ローマで、ボーダーラインというね、当時チャンネル登録者数は60万人を誇っていたグループ系の YouTuber がレンタルした高級車のランボルギーニウルスを走行させて撮影を行っていたんですけど、その運転中にスマート44というね、コンパクトカーがあるんですけど、その車と衝突する事故っていうのを起こして、その車に乗っていた5歳の男の子を死亡させ、その母親35歳の女性と妹4歳の女の子に重傷を負わせたというもので、この際運転していたのはメンバーではない別のインフルエンサー、車に乗っていたのがまた別のインフルエンサーとメンバーのうちの3人、この計5人となっていて、でこのボーダーラインというグループはイタリアで最もバカげた動画を作るっていうコンセプトで2020年ぐらいから活動していた5人組で、上げている動画自体もですね、すごく過激なものが多くて、車を破壊したりとかいたずらをするといったものとか、ドッキリと称してわざと事故を起こす、車上荒らしをする、物を盗むと、まあ、そういった動画を上げていたんですけど、その一方で雪の中で50時間連続で過ごせるか、テスラ車の車内で50時間連続で過ごせるかみたいな、そういったチャレンジ系もやっていたんですけど、この事故当時ですね、高級車の車内で50時間連続過ごせるかっていうね、そういったチャレンジ企画を行っていたそうです。で今回住宅街を走る車に同乗していた際にですね、ドライバーが時速90キロから100キロぐらいの速さで走行して、前を走っていた車に正面衝突、そしてこの幼い命が犠牲になるという事故が起きたんですけど、この時運転していたインフルエンサーは逮捕されて、まあ、その後行われたアルコールと薬物検査の結果から大麻の陽性反応が出たんですね。で現在ローマ検察庁は彼を交通殺人および傷害の罪で捜査しています。クソヤバじゃねえかよ。また事故後にはですね、同乗していたインフルエンサーの一人が自身の SNS を通じて、私が経験しているトラウマは言葉では言い表せない、ただ言いたいのは私はハンドルを握ったことがなく被害者の家族と非常に近い関係にあるということです。ちょっと意味わからんですね。それに対してですね、同乗していたボーダーラインのメンバーにも批判が殺到して、責任逃れをするなお前も立派な犯罪者と、そういった意見が飛び交いました。まあ、他にも同じような悲惨な事故で言うとですね、2018年8月アメリカカリフォルニア州サンディエゴにある高速道路で登録者数90万人のゲーム実況チャンネル、読み方が分かんないですけどマックスキレットになるんですかね、これを運営していたトレバー・ハイトマン、まあ、当時18歳が高級
スポーツカーのこれまたマクラーレンで時速160キロ以上で逆走して対向車の SUV と正面衝突。乗っていた43歳の女性とその娘の12歳の女の子を死亡させて、自身も頭、首、胴体、四肢に強い鈍的外傷を負ったことにより命を落としたというもので、その他5台の車とも接触事故を起こして加害者と被害者女性らが死亡したほか、1人が負傷するという怪我を負ったという事故です。この事故もですね、まあ起こるべくして起こったとも言える事故で、この加害者であるハイトマンなんですけど、彼は以前から母親に対して法定速度時速40キロの道路をマクラーレンに乗って時速240キロで逆走したとか言って、俺行かれてんだろみたいなことを自慢げに話してて、でどうやらですね、彼の精神状態というのがバランスを崩して躁状態にあって、両親は事故を起こす当日の朝あまりにも言動がおかしいんでなって地元警察に対して相談していたんですよ。精神鑑定受けさせてくると。で家に事情は警察聞きに来たんですけど、現時点で違法行為行われていないんで介入できませんっつって本人に会うことなく帰ってたんですね。そのやり取りがあった4時間後行かないといけないっつって慌てて家を出て、ただこの時お父さんはですね、自分の車で息子の車の進路を塞いで行くなって言ったんですけど、親父の車何回もぶつけてどかして強引に出て行ったんですね。で結果この事故が起きたんですよ。でその後検視時の薬物検査行われたんですけど、彼の体内からアルコールとか薬物は見つかりませんでした。その後ハイトマンの両親と亡くなった母子の遺族の両家族が警察がハイトマンの保護義務を怠ったとしてサンディエゴ市を起訴しました。で5年にわたる裁判があったんですけど、去年12月、サンディエゴ市は母子の遺族に和解金として合計$6,125,000、日本円で約9億円を支払うことで合意しています。まあ確かにこの加害者の両親はもらえないですよね、普通に。次はですね、ちょっと経路を変えて YouTube で殺人事件のアルバイ工作をしようとしたっていう事件なんですけど、これがナタリー・マクナリーさん殺人事件というもの。こちら2022年12月18日北アイルランドのシルバーウッドグリーンで妊娠15週目の妊婦だったナタリー・マクナリーさんが何者かに刃物で刺され殺害されるという事件がありました。その翌日の19日、殺害の容疑で逮捕されたのがステファン・マッカラーというね、一人の男でして、当時彼が YouTube で3万7000人ぐらいのボートサクオン O7 という名で活動していたんですけど、ただこの男、警察の取り調べに対して、いや俺は事件当日 YouTube でライブ配信やってたから犯行不可能ですよと供述したんですよ。で実際にですね、この殺害されたと思われる時間、自分の YouTube で6時間のゲーム実況を行ってて、その最中だったということになってるんですよね、アーカイブが。結果アリバイがあるということで釈放されたんですけど、ちなみにこの容疑者のマッカラーとナタリーさんどういう関係だったのかっていうのは報道されてないんですけど、彼は釈放後数週間にわたって被害者家族らと接触していて、さらに自分に疑いの目が向けられていないか調べるためにナタリーさんの家に携帯電話を忘れたふりして録音会話を盗聴していました。結論から先に言うと、すぐにね再逮捕されたんですけど、結局このライブ配信っていうのは事前に収録した動画を垂れ流しにしていただけだったんですよ。その配信中の録画っていうのが何回もライブ配信であることを言ったりとか、あとは技術的な不具合によってライブチャットへの返信ができないと話して4日前に録画していたってことが分かったんですね。結果事件発覚から1ヶ月後の2019年1月31日に再逮捕、殺人罪で起訴されています。いろいろ小賢しいこと考えますね。で次はですね、これ YouTuber 側が誰かを殺したってわけじゃなくて、撮影中だった YouTuber 側が殺害されたと思うので、それが2021年2月アメリカテネシー州にあるトランポリンアドベンチャー施設の駐車場で、20歳の男性 YouTuber ティモシー・ウィルクスが友人と共にですね、まあ、肉切り包丁を持って強盗を装って通行人を恐喝するっていうね、よくあるなんかホラードッキリみたいな、その動画を撮影したんですけど、その通行人の一人だった23歳の男性が発砲して射殺したんですよ。でやっぱり強盗に遭うと思ったと、命の危機を感じたんで自己防衛のために発砲したと、いたずらだとは全く知らなかったって話で、2021年2月の時点ではこれ罪に問われてなかったんですね。だから今まだ正当防衛に該当するかどうかを判断中ということなんですけど、現在もその後の処分については不明でした。銃社会ならではというかね、そんな事件でした。じゃあ次ラストになるんですけど、配信者の男性が配信中に自分の恋人を殺したという事件で、これは2020年12月ロシアの首都モスクワから500キロぐらい離れた小さな町イワノフカという、ね、場所で、ロシア人 YouTuber でスターズリフレイという名前で活動していたスタス・レシェトニコフという男が YouTube でのライブ配信中に当時交際中だった28歳の女性を殺害しました。被害者女性は妊娠中でもあったんですけど、この男の配信スタイルというのが結構イカれてて、っていうのも配信中に恋人を虐待する様子が見たいというリスナーがいて、その要望に応えてくれたら投げ銭するっつって、投げ銭目当てでたびたび暴力を振るってたんですよ。他にも唐辛子スプレーを吹きかける様子を平気で配信していたりとか、こういった内容がどんどんエスカレートしてって、でこの日の配信内容に関しては男は裏でリスナーから彼女を虐待すれば1000ドルを支払うということを提案されてて、これにも了承して、でそれに対して彼女は反対したんですけど揉み合いになります。で、すかさず彼女もナイフを片手に抵抗するんですけど、興奮した男が目の前で彼女をぶん殴って下着姿のまま家の外に放り出したんですね。その後も気温氷点下の極寒の中、外に出された女性は家のドアを何回も叩いて中に入れてほしいって言うんですけど、男はそれに応じず、結果しばらくしてから家の庭でぐったりしてる彼女を発見。ですぐに家の中に入れて蘇生を試みるんですけど、結局手遅れでそのまま亡くなってしまって、お腹にいた赤ちゃんと共に帰らぬ人になったんですね。原因は低体温症でした。またこの時の様子っていうのが全部配信されてて、でその後自分で通報して到着した救急隊員がですね、彼女の死亡を確認した瞬間もがっつり映っていたんですけど、現在でも一部切り抜かれたりしてね、モザイクがかけられた状態で公開されています。お金と
承認欲求ですよね。恐ろしいですよね。はい、とかいろいろ紹介しましたけど、この YouTube っていうのはね、楽しむためとかね、なんか考えさせられたりとか、一つのエンタメのツールとしてね、利用するものなんですけど、再生回数とか過激なことをしてお金を稼ごうとして、おかしくなった犯罪行為を行ったりとか、こういうやつも一定数います。それをね、見て YouTube でもガイドラインっていうのが年々細かくなってきてはいるんですけど、裏を返せばより多くの人に安全な動画を届けるためだと思えば納得なんですかね。厳しくなりすぎるのもね、面白くないと思うんですけど、今日はそんな動画でした。最後までご視聴ありがとうございました。おやすみなさい。全国の特別さん、こんばんは。深夜の放送部ことタックです。よろしくお願いします。さあ今日なんですけど、鬼畜系ですね。畜生で終わります。っていうのもこんなリクエストがリスニーさんから来てましたよ。タクさんこんにちは。こんばんは。先日挙げていた女子高生17人が全員妊娠した事件の動画を拝見しました。性に関する知識をつけることや子供が生まれた後のケアというのはとても大事なことだと思いました。生まれたばかりの子供に関する事件、多くの子供が犠牲になった悲惨な事件などはありますでしょうか。あれば教えてくださいということなんですけど、こちらリクエストありがとうございます。そうですね、以前僕のチャンネルの動画でリュウグウノツカイという作品から我が国の若者の妊娠についてどういったリスクがあるのかとか、性教育全体が遅れてるんじゃないかっていう実情についてお話をしたんですけど、今日はですね、そんな DM にもあった生まれたばかりの子供の命が奪われた悲惨な事件の紹介と、実際望まない妊娠をして出産までした場合どういった実情があるのか、その辺についてフォーカスしてお話ししていこうと思います。まあ早速なんですけど、こちらの事件、少なくとも85人の栄児が殺害された寿産院事件というもの、これが戦後1948年の1月、東京都新宿区の助産院寿産院にて生まれて間もない赤ん坊が助産師をしていた主犯格の石川みゆきと彼女の夫で共犯であった石川武氏により大量に殺害されたというものでして、概要だけ聞いても衝撃なんですけど、この時の被害者どれぐらいいたのか、実は正確な数は判明しておりません。推定では4年前の会員当時から里子として預かっていた200名以上の乳幼児のうち、85人から169名が凍死や餓死、窒息死によって命を奪われたとされています。ではなぜ子供を守るはずのこの産院で多くの乳幼児が殺害されたのか。そう、金ですね。ここでは悪質な貧困ビジネスとも呼べる行為が行われていました。っていうのも、実はこの当時戦後の第一次ベビーブームというもので、新生児の出生率が爆増していたという時でして、かつ堕胎罪といいまして、中絶を選んだ妊娠中の女性とか、それを請け負った医師や助産師には懲役刑が課されて、中絶手術自体は今よりも厳しく制限されていた時代ではあるんですけど、この産院を経営していたこの夫婦っていうのは、子育てが困難な親であったりとか、望まない妊娠をして中絶ができなかった娼婦とか遊女、未亡人などから出産後ですね、子供を預かり養育するとともに養子の斡旋を行ったりして運営をしていたんですよ。こうしたことで不当に利益を得ていたんですね。ただこうした時代背景もあって、この施設は心の拠り所的な駆け込み寺みたいな存在になってしまっていたんですよね。新聞の3桁広告で乳幼児を数百人以上集めて、1人につき当時としては大金であった4000から1万円の養育費を横領していたんですよ。さらに他にも当院向けに配られるミルクとかお米、砂糖といった特別な配給品を預かるとですね、子供が亡くなると。そしてその時葬儀用に支給されていたお酒、これらの配給品すらも闇市に全部横流ししていたんですよ。こうして不当に得ていた利益っていうのが90万円から100万円、これ現在の貨幣価値でいうとおよそ5億から6億円ぐらい荒稼ぎしていました。その後の1948年の1月12日、新宿区の路上で石川夫婦に頼まれて栄児の遺体を処分していた葬儀屋の長崎という男いたんですけど、この男が自転車の荷台に木箱を乗せて、その中に乳児の遺体を5名分運んでいたんですよ。そこで不審な男がいると職務質問されたことで、この事件が発覚します。この年の10月ですね、東京地裁で行われた裁判で、石川みゆきには懲役8年、夫には懲役5年の有罪判決が言い渡されました。で、これ不服として控訴したんですよ。その後行われた控訴審で、刑を半分に減刑として、石川みゆきには懲役4年、石川武氏に対しては懲役2年の判決が言い渡されました。このように大金を得るために大量のエイジの命を奪っていたっていう事件にはなるんですけど、最終的にはかなり軽い判決に収まってるんですよね。さすがに軽いだろうと思うんですけど、時代背景もあったと思います。というのも、やはり望まない妊娠をしても中絶ができなかったっていう問題がやっぱあったんですね。この事件後ですね、世論では人為的に妊娠や出産などを制限する育児制限を重視するっていう働きが活発化していきました。これはですね、敗戦後の混乱とか、兵士の帰国による人口増加、そして混血児の出生に対応するためでもあったんですけど、この寿産院事件もきっかけになりまして、1948年7月には優生保護法っていう法律が制定されて、その翌年にはですね、同法の改正によって避妊薬の使用とか避妊の推奨、経済的な理由による人工中絶っていうのが認可されるようになってきました。さらにこの法律に関してでも言うと、今現在でも母体の保護をするという目的であって、1996年の法改正で国が不妊手術を強制する根拠
許となっていた遺伝子疾患とか精神疾患、知的障害のある人への強制不妊手術を認めるという規定が消されたんですけど、ただ大きくは変わってなくて、中絶は母体保護法指定医による手術のみが認められてるんですけど、ただこの法律の中でも正直これはどうなんだって言われてるものもあるんですね。これをちょっと後ほど解説します。他にもこのように法整備がされる前はですね、似たような事件起きておりまして、まず有名なものでいくと佐賀モライゴ殺人事件というもの、これは1905年ですね、佐賀県佐賀市で40代の夫婦が少なくとも60名の園児を殺害したと自白して、その後20数体の遺体が発見されたという事件です。2人はこの3年前の1902年に金銭目的で生後6ヶ月の女児を養育費70円で引き取って1年後に餓死させてるんですよ。ただこの時医師には自然死として死亡診断書を書いてもらったっていうことでバレずにやり過ごしていて、これでお金になるんじゃないかと思った夫婦が行商人だった女性を利用して各県から新生児を10円から25円の養育費で引き取っては、その後餓死、絞殺、生き埋めにして殺害していたんですね。取り調べで夫が60人ぐらい殺したと思うけど実際はもう少し多いかもしれませんと供述。裁判では両被告に死刑判決が言い渡されました。あと同じようにですね、愛知モライゴ殺人事件に死刑判決が言い渡されました。こういう法整備がされる前というか戦前もですね、こういった事件というのは起きていたんですね。じゃあちょっとここからが先ほども話した母体保護法というものについてなんですけど、1907年に堕胎罪という刑法の規定にあって、そもそもこの中絶をした女性とそれに関わった医師とか施術者は罰せられるってなっていたんですけど、ただこれが変わりまして、母体保護法の下では中絶できるケースは妊娠22週未満、妊娠の継続や分娩、これらが身体的にも経済的にも困難な場合、そして性的暴行による妊娠とかに限り、かつこれらを考慮した上で原則配偶者の同意を得れば中絶手術を行うことができるんですね。実際にこの人工妊娠中絶の件数は直近でも2021年には12万6000件、2020年ではおよそ14万件、2019年ではおよそ15万6000件と、1日に換算すると400件近くの中絶が行われてるんですよ。つまりここから何が言えるのかというと、今現在この日本において年間の件数がこれだけ多い中でも中絶を行うという選択自体は簡単にすることができないものなんですね。ハードルが高いことは明らかでして、女性側が容易に決定することができません。もちろん倫理的な事情も絶対あるんですけど、実際に性暴力を受けて妊娠した望まない妊娠であるとか、そういった場合に女性がですね、逃げた加害者の同意を求められて医療機関をたらい回しにされるというケースもあるんですよ。ただ一方でこれは2013年と2021年に厚生労働省が方針を示したもので、未婚の場合とか DV などで婚姻関係が実質破綻しており同意を得ることが困難な場合ですと不要になることもあると、そういう言い方をしたんですよ。全てがそうではないんですけど、さらにこの同意するしないという問題が、国外で見ても同意が必要なのって11個の国と地域だけなんですよ。そこまで多いとは言えません。お隣の国韓国でも2021年にはこの堕胎罪無効になって同意の要件というのも執行されたんですね。実際この辺の日本の法改正というのはあんまり進んでない現状があるんですよ。で実際に去年の6月厚生労働省が女性と性の生殖に関する自己決定権を奪っているとして8万2000人の廃止を求める署名が提出されて、2016年には国連の女性差別撤廃委員会から配偶者同意の規定を廃止しなさいとそういった勧告を受けていたんですけど、現在でもあまり見通しの議論というのは進んでないんですね。なのでこのように不要な同意なんじゃないかと女性の権利が問題されている部分ではあるんですけど、ただやっぱり反対意見としては中絶が容易になってはいけないとか、父親にも責任を自覚しないといけないといった意見もあります。そもそもこれ減らしたいっていう目的は絶対あると思うんですけど、なんで中絶する人がここまで多いのか、これにはいろんな理由があります。2016年ですね、日本家族計画協会という調査があって、女性が最初にこの手術を受けることを決めた理由について、やっぱ一番多かったのが経済的な余裕がない、あとは相手と結婚したくない、こういった理由が多くて、ついで仕事や学校を中断したくない、育児していく自信がない、相手が同意しなかったと、そういった理由があります。ただ現在ですね、昔と比べると出産後の育児のサポートというのは手厚くなってて、前回も言ったんですけど赤ちゃんポストっていうのがありますね。ここは匿名で諸事情のある親が育てられない新生児や子供を託すことができるという施設なんですけど、国内では2007年には熊本、去年には北海道にもできて現在2カ所に設置されてます。実際ですね、育児放棄を助長するとか子供の出自を知る権利が守られていないといった批判はあるんですけど、去年の16年で熊本にある慈恵病院コウノトリのゆりかごでは170名が預けられています。また各自治体でもですね、子育て支援センター、産後ケアに特化した産後ケアハウス、他には妊娠中とか産後の育児とか家事をサポートしてくれる産後ドゥーラとか、こういった育児支援制度とかサービスもあるんですね。ただここに頼るお金がないというところなんですよね、経済的余裕というのは。なので今の環境がちょっとしんどいなと思っている方、自分一人や夫婦だけでは悩まずにね、専門家に頼ってみるっていうのもね、一つの手段だと思います。この辺の事情っていうのは以前の動画でかなりお話してるんで、そちらをご覧いただきたいんですけど、やっぱり一番はさっきも言った経済的な不安っていうのは大きいと思います。そもそも子供ができる前にこの経済状況と時間を考えると子育てをしていくっていうのは不可能じゃないかと、そう感じてる人が多いんじゃないかなと私は思うんですよね。なのでこのハードルが下がらない限りは出生率はどんどん下がっていくと思います。ただこういったことも含めて実際に決めていくとなると結構ねエネルギーが必要になってくるんですよ。であとちょっと思ったのが、これ僕の話ですけど、高校卒業までがしんどすぎたっていうのがあるんですよね。これ何が言いたいかっていうと、じゃあそれを自分の子供に全く同じ経験をさせるのかって考えたらめちゃくちゃ不安になるんですよ。もちろんね、自分の子供ができてその子が僕と全く同じように歩んでいくかっていうのは分からないですけど、高校卒業までの過程っていうのが生きづらすぎたと、未だにトラウマというか嫌な思い出の一つなんですよね。そういった若者
の生きづらさみたいなので、それを痛感して自分に子供ができたらと、不安な方も同じように経験させるのかって、そう感じる人も多いんじゃないかなと僕は思いますけどね。ぜひ皆さんのこちら意見もお聞かせください。というわけで今日は以上、最後までご視聴ありがとうございました。おやすみなさい。全国の特命さん、こんばんは。深夜の放送部ことタックです。よろしくお願いします。さあ今日なんですけど、先日リスニーさんからこんなリクエストをいただいたんですよね。タックさん、こんばんは。こんばんは。よく海外でバズってるニュース記事で、犯罪を犯した未成年の少年に何百年もの軽量の判決を下す動画を見かけるんですけど、なぜ海外は人間の寿命以上の懲役刑を科すことがあるのでしょうか。生涯顔面おちんちんの刑に科されてるタックさん、教えてくださいということなんですけど、これ誰が顔面終身刑じゃん、これ。こちらリクエストありがとうございます。これですね、ちょくちょく話題になってるんですけど、これは10代で凶悪犯罪者になってしまった少年たちが仮釈放なしの終身刑を言い渡された、まさにその瞬間の映像なんですけど、コメントを見てると生々しくて見てられないっていうコメントとか、逆に凶悪犯なんだから当たり前と、あとは見てて気持ちいいみたいなコメントも非常に多いんですよ。気持ちいいっていうのはまあスカッとするってことなんでしょうけど、じゃあこの DM でもいただいたように、なぜ海外は懲役300年みたいな明らかに寿命以上の懲役を課すのか、これ実際そこまで珍しいことじゃないんですよね。ただ実際よく考えたら、100年も300年も死ぬまで刑務所にいないといけないっていう点では同じだから、上限決めてもいいんじゃないかと、そう考える人もいると思うんですけど、ただ実はこれって全然同じじゃないんですよ。ということで、ちょっと前置きはこれぐらいにして、今日はですね、こういった海外と日本の懲役刑の違いについてまとめてきました。まずちょっと皆さんにクイズ。歴史上最も年数が課せられた懲役刑、これ大体何年ぐらいだと思いますか。先に言っとくんですけど、300年よりは上です。答え、懲役14万年。はい、これが現在もギネスに登録されている懲役年数の最長記録となっています。デーモン閣下が裁判したこれがですね、1989年にタイですね、2億400万ドルの詐欺容疑で逮捕された犯人に言い渡された懲役の年数です。そんな言われたらまず耳を疑うと思うんですけど、でもまあさっき言ったようにですね、14万年と例えば300年って結局人間の寿命っていうのは決まってるんで同じじゃないのかって話なんですけど、ただ結論全く違うんですよ。というのも、海外のまず懲役刑の仕組みなんですけど、多くの国では一人の犯人が犯した個々の罪の懲役を合算していくんですよ。例えば5人に怪我を負わせて、そのうち1人の金品を奪ったとしたら、暴行罪 ×5 人、そして物を奪ってるんで窃盗罪 ×1、 これを足した懲役刑になるっていう国が多いんですよね。ただまあ懲役年数100年超えるでしょ。じゃあなんでこれが全く別物なのか。というのも、どんなに極悪非道な犯罪者でも服役中の態度が優秀とかいう理由があれば減刑が認められるということがあるんですよ。なので懲役100年から減刑されて懲役60年だったっていうこともあるんですよ。ただ懲役14万年だったら、どんだけ態度良くて減ってっても、やっと懲役3万年減ったけど、まだ懲役11万年残ってるみたいな。だからこれは実質、あなた減刑されて保釈される可能性はもう全くないよと、そういった意味で全然別物なんですね。じゃあ次に、これが日本ではどうなのかっていうと、懲役が重なって増えていくとですね、無期懲役刑というものがあります。意味はそのまま、期限なしでいつまでとは決めずに懲役を受けてくださいねというものなんですけど、似た単語で言うと海外では終身刑がありますね。ただ日本の刑事法にはこの終身刑というのは存在してなくて、ただ意味としてはほとんど同じではあるんですよ。ただ大きな違いとしては、終身刑と違って無期懲役というのは仮釈放が認められるという違いがあります。ここは後ほど詳しく話すんですけど、じゃあなぜ日本はこうした違いがあるのかというと、やはり大きな理由には無期懲役の上の刑があるんですよね。それが死刑ですよね。っていうのも、この死刑制度っていうのが世界的に見ると結構稀な方で、国連加盟国のうち約7割ぐらいは死刑制度を廃止してます。じゃあこういった国で死刑に匹敵する刑は何なのかっていうと、仮釈放のない終身刑ですね。これもね、世界的には結構珍しくて、イギリス、オランダ、アメリカの一部の州とかでしか見られません。あと他にも珍しい刑でいくと、アメリカでは終身刑が2つくっつくことがあるんですよ。終身刑のダブルスコアですね。で、実際になったのが去年の7月、当時18歳だった少女が交際相手の男性とその男友達を車に乗せた状態で時速160キロで故意に車を壁に衝突させたんですよ。その事故後もですね、普通にパーティーとかに出席して罪を償う素振り一切なかったんで、殺人、銃暴行罪、麻薬所持、こういった複数の罪で連続した2つの終身刑言い渡されました。じゃあこれ2つ重なると何の意味があるのかっていうと、懲役14万年とかと同じような理屈で、減刑があっても実質的には終身刑にすることができるんですよ。このように特に海外では未成年であってもとんでもなく重い判決が下されることがあります。他にもですね、1993年の8月、アメリカのニュース州、わずか4歳の少年デビック・ロビー君が殺害されるという事件が発生しました。犯人はですね、同じくまだ少年だった13歳のエリック君だったんですよ。ただ彼は公園で遊んでいたこのデリック君を森に誘い出して首を絞めて殺害、その後服を脱がして頭に大きな岩を落とすということをしたんですよね。で、翌年行われた裁判で、13歳だったエリックに対しては最低でも9年は仮釈放なしの終身刑という判決が下されました。ちなみに27年間服役した後に11回目の申請で仮釈放を認められて、去年の2月ですね、43歳にして刑務所から釈放されました。あともう一人、これもかなり有名で以前紹介したと思うんですけど、殺人犯ライオネル・テイト、彼は1999年、当時12歳の時にですね、わずか6歳の少女ティファニー・
インユーロックにプロレス技をかけて死亡させました。検視の結果、3階建ての建物から落下したのと同等の損傷を受けていると、故意に死亡させているということで、仮釈放の可能性がない絶対的終身刑の判決が言い渡されました。当時ですね、終身刑が言い渡された史上最年少記録でした。あとは年齢問わず終身刑というか、かなり長い懲役が言い渡された事例なんですけど、2009年にスペインの漁船がですね、海賊2名に乗っ取られて船員36名が監禁された事件、これが船員1人当たりの監禁につき11年の刑量プラス強盗とかの罪が重なって、この海賊2名にそれぞれ懲役439年の刑が下されています。次にアメリカ、こちら2002年から2012年のおよそ10年間ですね、未成年を含む3人の女性が監禁されていたって事件で、この犯人アリエル・カストロ、仮釈放なしの終身刑と禁錮1000年が言わされました。最後3つ目、こちら2008年の事件ですね、アメリカのテキサス州、未成年の少女に対して20ヶ月にわたって暴行を40回、性的行為を3回行ったという罪で、犯人のジェームズ・ポープ、終身刑40回、20年の禁錮刑3回、合わせて4060年の判決が言わされました。担当検事が3209年の刑量を務めることでようやく仮釈放がされるという計算ですねつって、要はもうオワコンです。はい、ちなみになんですけど、日本で一番長い服役期間、これ何年だと思いますか？これが1956年強盗殺人事件を起こして無期懲役の罪が下された男、こちら名前とか記録非公開になってるんですけど、当時21歳の時にこの事件を起こして判決言わされたんですけど、仮釈放されたのが2019年、つまり61年間服役していました。で、出所した時には80歳過ぎてまして、何が何か分かんない状態だったそうです。これが今のところ日本の服役の最長記録ですね。犯人の取材内容をまとめた日本一長く服役した男っていう本があったりします。じゃあなぜですね、日本は仮釈放なしの終身刑ないのか、ただ厳密な理由が分かってるわけではないんですけど、やはり理由の一つとして、無期懲役で実質的な終身刑にすることも可能だからと言われています。例えば無期懲役の受刑者に対して最低でも30年ぐらいは仮釈放できませんよっていう風に決められてて、これは有期懲役の上限が30年なんですよ。ただ特別無期刑というのがあるんですよ。これが下った場合、刑の確定から最短50年経たないと仮釈放が原則認められない。なので最低でも50年なんで、今の法律でもうまく運用していけば実質的な終身刑にすることが可能なんですね。で、まあ2つ目の理由としては死刑制度があるから、死刑制度がない国が終身刑にするところを終身刑よりも死刑にするということができるんですね。ただ実際今日本でも死刑を廃止にして終身刑導入しましょうよという案が出てるということ、皆さんご存知ですか？こちら日本弁護士連合会ですね、2002年頃からたびたび推し進めようとしている案で、現在国会でも議論されてるってわけではないんですけど、じゃあなんでこの案が今注目を集めてるのか、一つは世論の関係ですね。2019年に内閣府が行った死刑制度の賛否を問うっていう世論調査で、死刑もやむを得ないと回答した人が約 80% っていうのも、圧倒的に死刑賛成派が多いように見えるんですけど、その内訳がですね、状況が変われば将来的に廃止してもいいんじゃないかっていうのが約 40%、 終身刑があれば死刑を廃止する方がいいっていうのが約 35% と、まあ、こういった数字になったんですよ。あとはやはり冤罪の可能性ですね。終身刑が設けられれば冤罪で死刑になることが回避できて、再審請求とかで無罪になる可能性もあるんじゃないかと、そういった主張があるんですね。ただやはり死刑を廃止することになっても、そのことによって凶悪な犯罪が増えるとか、まあ、あとは被害者のことを考えると、果たして終身刑というのが妥当な判決なのか、やはりそうなるとそのご飯とかは税金から出てる面もあるんで、コスト面とかやはり課題が山積みでもあるんですよね。ただ死刑がもたらす犯罪の抑止効果っていうのは証明されていないという意見もあるんですよね。死をもって償うということが本当に償ってるのかと、っていうのもやはり無敵の人っていう事件もたびたび発生してますよね。こういった非常に難しい問題ではあります。なのでぜひですね、皆さんの意見を最後にお聞かせください。死刑を廃止して終身刑を導入する案ですね、こちら賛成か反対か、今日の動画の感想と一緒にコメント欄までお願いします。というわけで今日は以上、最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。おやすみなさい。急なんですけど、山田くん引きずられ事件の話ってしましたっけ？小学生の時の理科の実験の授業中に、山田くんって坊っちゃまの生徒がめちゃくちゃ喋ってたんですよね。で、先生が何回か注意しても静かにしなくて、西先生もついにキレて、山田くんの服の後ろの首のところを掴んで引きずって外に出したんですよ。その時の山田くんがアニメみたいに、なんてことするんだ！ママに言いつけてやる！ムキーって言いながら水平移動して出てたんですよね。元気かな、山田くん。全国の特別さん、こんばんは。深夜の放送部ことタックです。よろしくお願いします。さあ、そんな今日なんですけど、リスニーさんからこんな DM です。タックさん、こんにちは。こんばんは。私には小学校に通ってる子供がいるのですが、ある日学校から帰ってくると軽い怪我をしていたんです。慌てて、どうしたんと聞いたところ、理科の授業で少し火傷したと言っていて、先生何しとんねんと一瞬モンスターペアレント化した自分がいました。いや、モンスターペアレントまではいかないと思うんですけど。まだ今回軽症だったからいいものの、これが一大事になっていたと思うとゾッとします。過去に学校の理科の実験などで重大な事故起こったことあるのでしょうか、調べてください。ということなんですけど、こちらリクエストありがとうございます。はい、この実験ね、やりましたね。小学校行ってた方だったらほぼほぼ経験したことあると思うんですけど、懐かしいですね。普通の授業よりも移動教室で実践的な授業というか、クラスのみんなが向かい合ってあーだこうだ言いながらやる実験とかね、すごい楽しかったなって記憶はあるんですけど、なんか僕の経験で言うと、硫黄を使った実験で、なんかフラスコの中に入れてこう吹き出すみたいな、多分温める実験だったと思うんですけど、爆発とまでいかないですけど、上にブワーンってなったことありますね。吹き出してきて、あれ怖かったですね。実験シャシャってテストは全然ダメだったんですけど、これが僕で言うと大体10
15年前ぐらいのことですかね。あと印象残ってるのが理科の先生ってちょっと厳しかったなと思うんですけど、って思うと多分厳しくしないといけないんでしょうね。それだけ怪我するリスクっていうのが他の授業よりもちょっと高いと思います。実際に昨今でどれぐらい事故が起きてるのかなとちょっと気になったんですけど、こちら去年ですね、公益社団法人日本理科教育振興協会っていうところが全国の小学校181校と中学校171校対象に行った観察実験中でのアクシデント調査っていうものなんですけど、過去にですね、やけどや怪我、不測の事態を経験したことがありますかという問いに対して、あったって答えた人が小学校では 47%、 中学では 75% と、だいたい半数以上は経験してるという結果になってるんですね。多いですよね。実験ってそれも含めたそういった経験もある授業なのかもしれませんね。いや知らんけど、ただどういうわけかですね、これ学年が上がるにつれて危険に対する理解力ってまあ高まるわけじゃないですか。なのにその数って多くなってってるんですよ。っていうのもまあちょっとそういう火を使う実験とか高学年で行うからっていうのもあると思うんですけど、また行った実験内容として具体例で多かったものが DM にもあったガスバーナーとかアルコールランプの操作ですよね。次に金属、水、空気の温まり方を調べるもの、これで薄い塩化アンモニウムとか水とか鉄にアルミニウムを入れて水溶液の性質ですよね。あと金属の変化調べましょうとかいうもので、ざっとこの3つで結構毛が多かったです。木とか酸とかが多かったですかね。であとはガスコンロのところでコンロからのガス漏れとか、まあ、それでそのガスを吸ってしまって体調不良を訴えたりとか、高温の火で火傷を負ったりするケースがあります。ただ特にですね、重要というか危険度が高い実験というのが出てまして、言います。第5位、試験管にシャボン膜を貼り手で温めると膨らむという実験。これ何が危ないやろうと思ったんですけど、あの洗剤を使うんで洗剤で手滑らせて試験管を割るそうです。はやそれ。第4位、電球をソケットでつけて明かりをつける実験。これ何がと思ったら、あの繋げすぎて電球がバーンってスパークらしいですね。第3位、乾電池を直列つなぎすると電磁石の力が強くなることを確かめる実験。はい、まあこれは火傷ですね。第2位、アンモニア水の匂いを嗅がせる実験。あの噴火噴火せずに直で匂い嗅いで肺角吸い。第1位、ひろゆきに謝罪と呼びかけてナンスカを引き出す実験。第1位、虫眼鏡で太陽光を集めて髪を焦がす実験。これは危ないんすよ。これ皆さんわかると思うんですけど、虫眼鏡で絶対太陽見ないでくださいって言われますよね。一瞬だけこう見ようとして、うわ危ねえみたいなやついましたね。誰でもどれか一つはやったことがあるんじゃないかという結果になってるんですけど、なので今日はですね、じゃあ実際にそういった事故起きてるのかと。起きてます。紹介します。皆さんもですね、怪我した経験があればコメント欄までお願いします。まず早速ですね、これちょっと話題になったんですけど、修羅の国福岡県ですね、中学生が10人搬送されました。これが今年の6月なんですけど、午後4時前ですね、飯塚市立小中一貫の海田校というところで、理科の実験中に気分が悪くなった子が複数いると教職員から119番通報がありまして、中学2年の女子生徒7人と男子生徒3名合わせて10人が病院に搬送されたというものです。この日が昼の2時ぐらいから3時ぐらいにかけて、30人の生徒が鉄と硫黄を化合させて硫化鉄を作るという実験を行ってまして、で窓を開けてしっかりと換気はしていたんですけど、この時発生した硫化水素を吸ったということが原因だとされています。この硫化水素っていうのがフラン臭がする無色の気体ですね。皆さんもやりましたよね。まあ、匂いとかですぐ臭ってなるんですけど、これを結構吸ってしまうと目と皮膚粘膜っていうのを刺激して嗅覚の麻痺とか呼吸障害を引き起こすっていう結構厄介なんですよ。ちなみに自然界では温泉地帯とか排水処理場、火山地帯とかでも発生してます。ただ窓を開けてたんで、まあ、症状としては軽いもので全員無事だったんですけど、ただですね、似たような事例っていうの結構起こってて、っていうのもこの6日後にもですね、同じ福岡県の別の中学校でもこの全く同じ実験を行った生徒16名が体調不良を訴えて搬送されたということがあったんですよ。しかも福岡県内では1週間前にこういう実験の事故あったんでということで、使用する薬品を普通よりも薄くして実施していたんですけど、そういったことがあったんですよ。だから福岡県の異様だけ濃度が異様なのかもしれません。はあ、まあこういったことがあったんでね、一部の学校では教員が実験を代行したりとか動画にしましょうねという感じになったり、実施を見送るという動きが出てるそうです。ただ現時点でなんでそんな体調悪くなっちゃったのかなと、対策方法が出てなくて全員ガスマスク携帯でやらないといけない可能性があります。コストえぐいです。次です。アノコールランプとテストに変えて先生に普通に怒られたとおなじみアルコールランプの事故なんですけど、2017年の12月ですね、千葉県茂原市の中之島小学校というところの実験中でアルコールランプが倒れて漏れた燃料用のアルコールに火がつくっていうね、ファイナルデッドコースターバレの事故起きたんですよ。4年生の女子児童2名が顔に火傷を負って、男子児童も首に火傷を負って病院に搬送されました。当時この理科室では30人の児童が気体の温まり方を調べるという実験やってて、ただこの怪我したきっかけが、担当の男性教諭が机を回って火をついたランプを三脚の下に置いて回っていたんですけど、その時に誤って倒したんですよ。いやお前が倒したんかい。その後ねすぐに火は消されたんで他に怪我人はいなかったんですけど、病院に運ばれた3人は全治2週間から4週間ぐらいで結構ひどい火傷だったみたいです。で意外とこういった転倒事故多くて、丸くて結構持ちづらいっていうのがあるんで、まあ、あんま使わないようにしましょうねみたいになってきてるらしいですね。これ本当なんですか？あのアルコールランプの大いに好きだったんですけど、ただちょっと調べてみたら、今の小学生とか中学生ってマッチを1回も使ったことがないとか、使い方知らない子が結構多いって見たんですよ。まあ大人になっても実際マッチ使うことあんまないですもんね。もう最後使ったの5、6年前ですよ。じゃあ次、これは高校で起こったものでして、理科の実験の中で一番重大じゃないかなと思いますね。それが X 線被曝事故です。まあ名前からしてちゃんとやばそうでしょ。これは2001年の11月、岩手
県北上市の県立黒沢尻北高校で3年生の物理の授業を行っていた担当の男性教員37歳が計26人の生徒の指に X 線を照射したってもので、うち17歳の男性と1人の指3本が急性放射線皮膚炎というものになって全長およそ1ヶ月の怪我を負ったというものです。ゴジラもびっくりですよ。というのもこの授業ではですね、物理実験室で X 線の発生装置を使って封筒に入った効果を透視するという実験を行っていて、この実験自体は問題なく一通り終わってこれで終えるはずだったんですけど、この男性教師がもっと監視持ってほしいなっつって彼の独断で生徒に対して自分の手の骨見たい人いますっつって呼びかけて、みんな見たいですっつって希望する生徒に X 線を数秒間照射してスクリーン上に投影した指の骨を見せたんですよ。でこの時使っていた装置っていうのが草花とか昆虫とかの X 線写真を観察するためのもので、そういった用途で使うために設備されていたもので、かつそもそもなんですけど人体の使用っていうのはダメとされていたんですよね。恐ろしい。でその結果男子生徒の順番の時だけ画像のピント調整があんまりうまくいかなくてちょっと時間かかって他の生徒よりも数十秒ほど長いおよそ40秒間透視をしたということで皮膚障害を発症しました。その他5秒ずつ透視した25人のうち13人に赤い発疹が出るとか一過性の広範症状が出ました。その後学校側は男子生徒の家に謝り行って厳重注意の措置をしたということなんですけど、この先生も本当に見てほしいってだけで手を被爆させろみたいなそういった悪気はなかったと思うんですけど、でもそれを長く当てるとどうなるのかっていうのは一番分かってたんじゃないのかなと思うんですけど、人間なんで結構ミスはやっぱありますよね。他にもですね、先生のミスで起きたって事故結構多くて、三重県の伊賀市立島ヶ原中学校で過酸化水素水と二酸化マンガンを混ぜて酸素発生する実験、ポコポコポコってやつね、あれやりましたよね、懐かしい。この時通常の濃度が 35% の過酸化水素水を10倍に薄めるんですけど、この時授業を担当した20代の女性教諭が原液を使ったんですよ。で液体がめちゃくちゃ反応して三角フロスクのゴム栓がシャンパン並みに吹っ飛んで中身が近くにいた男性にかかったんですね。うっかりで危うく失明するとこでした。ただこういった事故世界共通で起きてまして海外は結構爆発してます。まずオーストラリアシドニーなんですけど、去年の11月ですね、小学校の運動場で砂糖とジュースをアルコールを混ぜてできるヘビ玉っていうね、黒いのがニョキニョキモクモク、あの簡易的なおもちゃ花火を作るっていうことで日本では多分ないだろうなっていう実験中に爆破事故起きまして、5年生11名と大人1人が火傷を負ったってことです。ただ爆発するタイプの花火じゃないのに比較的安全な実験なんですよ。ただこの日風がめちゃくちゃ吹いたんですね。で生徒たちが着火する前の段階で砂の入った耐熱容器にできた混合物をセットしようとしたら風が吹いて飛び散って引火したんですよ。それが爆破したんですよ。またファイナルデッドコースだよ。でその後病院に搬送された子たちの中には複数箇所に火傷を負った子もいて、ただまあ全員命に別状なくて退院したそうです。次最後にアメリカですね。これが2019年の8月、ジョージア州の高校で科学の授業中にみんなワクワクさせてやろうと思って36歳の女性教師がですねとんでもないミスしたんですよ。っていうのもこの時水とエタノールに浸した紙幣に火をつけても燃えません、すごいでしょみたいなことをやろうとしてみんなの前でこれ披露して、本来だけなら少しだけ火を放って沈下して終わるはずだったんですけど失敗したんですよ。あら消えねえってなって水かけようと思ってかけたらそれ水じゃなくてアルコールだったんですよ。これ何でしょうこれ。結果火がまた燃え上がって目の前で見ていた男子生徒に燃え移って大やけどを負いました。これなんかニコ生でも見たぞ。その後病院で手術を受けてかなりの重傷でした。調子乗ると危ないですね。いや皆さんも理科の実験は十分に気をつけてくださいということです。はい、というわけで今日はいかがでしたでしょうか。懐かしの理科の実験について話しました。ちなみになんですけどエジソンいるじゃないですか。やっぱりちょっと幼少期の頃からの実験も狂ってて、ヘリウムガスで空飛べるんじゃねえかなと思って風船とかにくくりつけて飛ぶんじゃなくて薬品を使って体内でヘリウムガスを発生させてそれで空飛ぼうと思ったんですよ。しかも自分じゃなくて友人に飲ませたんですよ。ぶっ飛んだのは友人の意識だったそうですね。やっぱとんでもないですね。今日は以上です。最後までご視聴ありがとうございました。おやすみなさい。全国の特命さんこんばんは。深夜の放送部ことタックです。よろしくお願いします。さあ今日なんですけど激辛なんですけど先に言います。私うまい棒明太子味が辛くて食べれないくらい辛いものが苦手です。なぜそうなったかっていうのはまた今度ショートでもあげようかなと思うんですけど、っていうのもですねリスニーさんからこんな DM 来てました。タックさんこんばんこんばん。先日友人と韓国料理のお店へスンドゥブチゲを食べに行きました。友人は普段から辛いものを食べ慣れているので美味しそうに食べていましたが、私はあまり食べ慣れていないため辛い以外の感情はありませんでした。翌日も腹痛などで地獄でした。最近でも激辛のお菓子を食べ高校生が搬送された事例とかもあったんで、この激辛についてぜひまとめてくださいお願いします、ということなんですけど、こちらリクエストありす。ということで今日はですね、前半になぜ人は辛いものを食べた時に辛いとかね痛い熱いと感じるのか、辛さを感じる体の仕組みであったりとか、実際に辛いものを食べて起きた事例とか事故をね紹介しますんでぜひ最後までご覧ください。じゃあまずはじめに辛みを感じる仕組みなんですけど、一般的に私たちの体っていうのは外からいろんな刺激、例えば触覚、聴覚、視覚、嗅覚、味覚とかいろいろあるんですけど、それを受け入れる窓口として生体内の細胞っていうのは
その表面膜に受容体レセプターっていうのを持ってて、これはもちろん口の中にもあって、その細胞が50から150個集まってできた味蕾っていうね、なんか名前いい感じの器官があるんですよ。これがもう舌の表面とか上顎の奥に7000個から8000個ぐらいある小さな器官で、ここで甘味、酸味、塩味、苦味、旨味といったこの5つの基本の味ゴミを区別してるんですよ。めちゃくちゃすごいよね、普通に考えたら。チョコ食べた時とか甘いっていうね刺激をシグナルとして受容して、それが電気信号として脳に伝わって認識することで、あ、これは甘いから美味しいんだとか、甘すぎるから逆に苦手みたいな、そういった味を判断する仕組みになってます。ちなみに大人になるにつれて好き嫌いがなくなるって方結構多いと思うんですけど、この味蕾が関係してて、大人になると特に30代から40代には子供の頃の3分の1ぐらいまでこの味蕾が減るんですよね。だからちっちゃい子の方が唐揚げ食べた時なんか、うわ美味しいって感じたじゃないですか。あれって幼少期ならではというか、なので全部が全部そうではないですけど、一つの要因として単純にそれだけ舌の感覚が鈍くなってるってことも考えられます。だから今まで苦味を感じてて苦手だったピーマンとかっていうのが食べられるようになったりするんですね。じゃあこれが辛味だとどうなのかというと、ご存知の通りですね、辛味っていうのは味覚とは別ですね。痛みを感知する痛覚であったりとか、温度の変化を感知する温度覚で感じ取ってるんで、熱い痛いとか認識してるんですよ。その仕組みとしては、舌っていうのはざっくりと味覚を感じる3つの神経と、顔の感覚を脳に伝える三叉神経っていうのがあって、この辛いものを食べたらこの三叉神経の末端にあるトリップ V1 っていうセンサーで、あ、痛いっす、熱いっすっていうね、こういった刺激をシグナルとして受容してるんですけど、このセンサーが43度以上のものを視覚すると反応します。したがって43度以上の熱刺激を舌に与えた場合ですね、この時に感じる刺激っていうのが辛味となります。なのでこの熱さえ感じさせないようにすれば、苦手な人でも少しは食べられるようになるんですよね。だから辛っと思った瞬間に水を飲んだ瞬間、一瞬だけ辛さ消えますよね。だから逆に口の中冷やしてから食べると辛さは感じにくくなるそうです。他にも効果的なものでいくと、牛乳、アイスクリーム、ヨーグルト、マヨネーズとかありますね。要は辛味ってのは味じゃなくて刺激だよということなんですけど、じゃあこの理論でいくと、辛いのが好きな人って M の人が多いってことになりませんか。じゃあなぜ好きになるのかというんですけど、実際 M なのかどうかで可能性的にはあると思うんですけど、脳がそう感じてるみたいなとこもあって、まず辛いのを食べたら脳内からベータエンドルフィンという快楽ホルモンが分泌されるんで、その結果脳が美味しいって感じるんですよ。つまり口の中がピリッとする、脳は体負傷したと認識して痛みを和らげようとこのベータエンドルフィンを放出して、この脳汁で幸せと感じる、ああまた食べたいみたいな、こういった無限ループを繰り返してるってことは痛気持ちいいってことですよね。でこの辛さにハマっていくと、まあ、なんかパチンコっすね。でさらにこの辛味のあるスパイスの中でも最も辛いスパイスと言われてるのが唐辛子です。この辛さの正体っていうのが、この辛味成分のカプサイシンってね、健康にいいと聞いたことあると思うんですけど、実際この辛味には中枢神経の働きを高めて唾液とか胃液の分泌が増えるんで食欲を増進させるんですね。あとは腸の運動が活発になるんで栄養が吸収されやすくなったりとか、体脂肪を燃焼するダイエット効果があったりとか、他にも冷え性、便秘の改善、血圧、コレステロール値を下げる作用もあります。こういったいい側面もありますね。ただまあ何でもそうなんですけど、取りすぎには注意で、ダメな量というのがあって、1日のこのカプサイシンの摂取目安としては、体重1キロに対して 5mg、 60キロの人だったらだいたい 300mg になるんですけど、実際の香辛量で換算したら、鷹の爪ですと1本 1g には 1mg のカプサイシンが含まれてます。なのでシンプルに300本分なんですよ。キムチ用の唐辛子だったら4000本から5000本ぐらい必要です。誰もこんな怖いの。じゃあ例えばですけど、この鷹の爪って意外とね、辛さの中では下の方なんですよ。世界一辛い唐辛子だとどれぐらいになると思います？っていうのも、今現時点でこの世界一に該当するのが、去年の10月ギネスに認定されたペッパー X っていう品種の唐辛子で、 1g あたり 155mg のカプサイシン含まれてます。単純に計算すると鷹の爪のおよそ150倍です。さっきの摂取目安で言うと、小さじスプーン5分の2、たったの 2g でぶっ飛びます。危ねえよこれ。それぐらいじゃないと世界一になれねえよということで、こういったギネスでもそうなんですけど、誰かと何かを競う上で単位がつけられるんですよね。辛さにはスコビルっていう単位が使われるんですけど、どうやって判断してるかっていうと、辛味を感じなくなるまで砂糖水に溶かした時の倍率です。例えば唐辛子のスコビルが100スコビルだったら、砂糖水で100倍に希釈すれば辛さを感じることがないですよねっていうことなんですけど、このスコビル値が2万から10万までの数値を一般的に食べられる辛いと設定してます。鷹の爪が4万から5万スコビル、まあまあ高いです。でハバネロで10万から35万スコビル、これちょっとベースで覚えておいてほしいですけど、この世界の唐辛子の辛さランキング1位のさっき言ったペッパー X 約270万スコビル、2位がドラゴンズブレス248万スコビル、もうこれね素手で触れると火傷するそうです。調理の際は手袋が必須ですね。で3位がキャロライナリーパーで220万スコビル、このリーパーっていうのが死神を意味するグリムリーパーから来てて、先端が死神の持つ鎌みたいに見えるってことで、キャロライナリーパー、カロライナの死神と名付けられています。いやまあ23位ぐらいまで100万スコビル超えてるんですけど、だいたい鷹の爪の25倍から70倍になってます。ちなみに護身用の催涙スプレーとかでよくスコビル値ってあるんですけど、これが18万と結構低くて、ただクマ撃退用でなんか大型のクマにも効くやつが320万あります。もうこれが世界一です。これが一番危ないよな。これよりですね、海外には結構な数の唐辛子があったりして、もうキリがないんですけど、さらなる高みを目指すために辛味とか風味を追求して日々
々品種改良が行われてるんですけど、ただもちろんこういったものをね、その場のノリみたいにふざけて食べると重大な事故に発展します。実際こういったものを食べて起きた事故紹介します。まず早速一つ目なんですけど、高校生14人救急搬送事件ですね。こちら最近ですね、今年の7月16日東京都内の都立高校で18禁カレーチップスっていう商品を食べた生徒14人が吐き気とか口の痛みを訴えて救急搬送されたっていう騒動なんですけど、幸いにも全員軽症だったんですけど、その商品っていうのがポテトチップスに付属の激辛パウダーを振りかけて食べるってやつで、その粉っていうのがタバスコの2000倍の辛さを誇るブートジョロキアが使用されていたんですよ。だから商品名にも18禁って付けてたと思うんですけど、この騒動があって販売元の代表が公式ホームページに謝罪文を投稿したりとか、連日ネットニュースになったんですけど、これが話題になって過去にヒカゲンさんがこの商品を食べて悶絶してる動画も掘り返されてましたね。で、他にも似たような事例でいくと、2019年7月長野県長野市の高校の文化祭、激辛デスソースを混ぜて作った飲み物を飲んだ1年生から3年生の男女9名が腹痛や吐き気を訴え病院に搬送されました。当時文化祭では余興の一環として何人かが複数のコップの中から一つを選んで誰が唐辛子入りの飲み物を飲むかみたいな、こういったゲームが行われてて、ちょっとハメ外しすぎて危険なことになったという典型的な例なんですけど、その後翌日の一般公開に中止が決定しました。5人がなんか大事を取って入院したんですよ。これ別に命に別状なかったみたいです。で、お次は海外で世界一辛いポテトチップスを高校生が食べて亡くなったという事例です。こちら去年の9月ですね、アメリカのマサチューセッツ州にある学校でハリス・ウォロバ君14歳が TikTok をはじめ SNS 上でワンチップチャレンジってものが流行ってて、それに挑戦したんですよ。これ何かというと、スナック菓子メーカーパキ社が販売していた激辛トルティーヤチップスを食べた結果体調を崩して早退、帰宅から2時間後に倒れ、その後搬送先の病院で亡くなりました。このチップスっていうのがもともとキャロライナリーパーチップスっつって出たわ。3位ですね、唐辛子の名称が使われていたスコビル値が約170万ぐらいのお菓子で、 SNS 上でそれを食べて水を大量に飲んだりとかのたうち回ったりする動画があんまりにもバズってて、商品名もワンチップチャレンジに変えてわざわざ改名までして売り出したんですよ。煽っているってことなんですけど、この製品パッケージにはチャレンジルールと称して1枚を丸ごと食べてできるだけ長い時間飲み物とか食べ物を口に入れずに待って SNS にあなたの反応を上げてほしいみたいな、こういった記載もされてて、ただ結果この事故を受けた販売者側は本来成人向けのもので子供には向かないと表示している、だが10代の若者らが警告に耳を傾けないケースが増えてきているとコメントして、小売店と協力して製品の自主回収を行いました。この会社もですね、利益目的でやってたと思うんですけど、自己責任なとこありますけど、実際亡くなってる人もいます。子供だけじゃなくて大人もね、入院したってこともあって、これが2016年アメリカニューヨークで開催された唐辛子の大食い大会ですね。キャロライナリーパーを食べた34歳の男性が吐き気を催して、その後首の痛みと激しい頭痛を訴えて病院に搬送されました。この唐辛子ばっかや。後に明らかになった医学誌 BMJ の症例報告によると、当時この男性は病院到着後にですね、頭痛半端ないっつって詳しい検査をするためにすぐに集中治療室に運ばれて、結果ですね、脳出血とか脳梗塞の兆候はなくて、これらについては陰性だったんですけど、ただ一方で脳に繋がる4本の血管に大きな狭窄というのが見つかって、過逆性脳血管裂縮症候群 RCVS と診断されました。この疾患どんなものかというと、発生したら雷鳴頭痛というのが起きて、数日から数週間雷に打たれたみたいに激しい頭痛を繰り返すってもので、地獄っすよこれ。中でも20代から50代の女性が発症するケースが多くて、このトリガーとしては女性ホルモンの変化とか入浴排便筋トレ咳といった力む動作の時とか、あとは脳出血くも膜下出血動脈解離といった、命に関わる病気が原因で起こるケースもあります。なので場合によっては最悪のケースもあるというね、恐ろしい病気なんですけど、彼のように唐辛子を食べた後にこの症状が出た症例というのがこの時が初でした。恐ろしい唐辛子だこれ。その後無事回復して5週間後には狭窄も消えて完治しています。続いて YouTuber も救急搬送されてます。これが2022年8月、最初の動画投稿からわずか1ヶ月ぐらいでチャンネル登録者2万人を超えたサバイバルキングというね、主にサバイバル生活を投稿している男性が1万人を突破した記念で世界一辛いグミを食べて救急搬送されました。この動画の再生回数1週間で280万再生と、当時の SNS 上でも良くも悪くも話題になったんですけど、彼がリルニトロっていうね、1個9万スコビルのグミを悲鳴を上げながら食べてなんとか完食したんですけど、ただその5分後ですね、ぐったりとしまして結果搬送されました。ただ今見た感じ、この1年ぐらいはサバイバル系の動画上げられてましたね。元気に活動されてるみたいです。じゃあ次ラストで、食堂に穴開いたという事例で、これが2016年、イギリスの雑誌メトロが報じたもので、アメリカで開催されたハンバーガーの大食いコンテストで47歳の男性がブートジョロキアっていうね、唐辛子ペースト入りのハンバーガーを1個食べたら嘔吐と腹痛を訴えてすぐに病院に搬送されて緊急手術を受けたんですけど、病院で CT および胸部 X 線検査の結果、食道におよそ 2.5 センチの裂傷、その周りについた唾液のほか口に入れた飲み物が飲みきれず口腔内に残ってしまう植物残渣が見つかったんですけど、術後1週間ぐらい栄養チューブを通して栄養摂取してたんですけど、その後無事回復して1週間ぐらい退院してます。海外だと結構こういうコンテストみたいなありそうですよね。はい、というわけで今回激辛が体に及ぼす影響とか激辛によって起きた事故を紹介しました。マジで何事もほどほどが一番ですね。ちなみに今回この激辛について紹介しようってなった時にですね、実際世界一辛い商品を食べようっていう案があったんですけど、だから事故が起きるだろうって言って冷静になってやめました
だから良い子は真似しないでねっていうのをね貫きましょう。というわけで今日は以上、また次回の動画でお会いしましょう。おやすみなさい。全国の特命さん、こんばんは。深夜の放送部方タックです。よろしくお願いします。さあ今日はこんなリクエスト来てました。タックさんこんにちは。こんばんは。ツイッターを見てたらとある記事で開成中学校の悲劇という内容を目にしました。この記事がとても興味深かったのでさらに調べてみたら、この開成では過去に逗子開成高校発砲で遭難事故というのが先生が原因で起きてしまったということを知りました。こちら事故の詳細、そして山で起きた遭難事件などを紹介してください、お願いします、ということなんですけど、こちらリクエストありがとうございます。多分同じの見てますねこれね。僕も流れてきたんですけど、まずこの開成っていうこのスーパー2文字なんですけど、この2文字だけで僕の全てを超えるんですけど、偏差値で言うと中高どちらも70超えてます。全国でもトップクラスに頭がいい、賢いっていうイメージがめちゃくちゃ強いと思うんですけど、今回はそこは関係なくて、実際にリスニーさんが言うように引率する先生がいながら起きてしまった遭難事故っていうのがあるんですよ。楽しいはずの冬休みの登山が泥沼訴訟にまで発展するという最悪の事態になりました。この先生が原因で裁判っていうのはなかなか珍しいと思ったんで、今日はそれを調べて後半には山で起きたいろんな遭難事件紹介していきます。こちら一旦概要です。今から約40年前の1980年12月、長野県北安住郡白馬村の八方根にて逗子開成高等学校の課外活動中に山岳部の生徒5人と顧問教師1人が死亡するという遭難事故が発生しました。彼らはクリスマスの当日25日ですね、パーティーみたいなもんですよ、記念に飛騨山脈の後ろ立山連峰にある長野県北安住郡白馬村と富山県黒部市にまたがる標高 2696m の山唐松岳というところに登るため、夜行列車で新宿駅から白馬駅に出発しました。次の日の26日、ロープウェイとリフトを使って登って、そこから徒歩で 2005m 地点の第2ケルンまで登ったところでテントを張りました。すごい大掛かりですね。そして翌日の27日、11時にテントを出発、唐松岳方面に向かって登ったのですが、時間切れになってしまうんですね。標高 2080m 第3ケルン付近まで行ったところで引き返してはいるんですけど、天候の悪化によって視界が白一色になるホワイトアウト状態になってしまうんですね。これで場所が分からず戻ることができずに遭難してしまったとされています。で次の日の28日には対策本部が設置されて、30日には自衛隊のヘリによって第2ケルン付近のテントを発見されたんですけど、それ以降の捜索が困難になったんですね。結局6名、雪解けの始まるおよそ半年後の5月、第3ケルンから数キロメートル離れた松川の支流で遺体となって発見されました。ただ実はこの事故が起こる70年前、1910年にも逗子開成中学のボートが転覆して生徒12名が亡くなった事故っていうのが起きてるのが記録に残ってるんですよ。でその後この事件ですね、正規のクラブ活動と認めないとする学校側と、いえ先生が引率した正規のクラブ活動でしょと、秘密保持義務違反と教師の使用者責任を問うというね、遺族側の話し合いが対立しまして裁判に発展します。学校側は学校行事であると認めて和解金2億800万円を払うことで和解は成立してます。ただ一方ですね、この顧問の先生に関して登山歴っていうのは20年ぐらいのベテランだったんですけど、冬山の経験がなくて、さらに山岳部とか山岳会の所属経験もなくて、顧問研修には1回も参加していないっていうことが後に判明したんですよ。未熟すぎるリーダーが引率したことによって引き起こされた事故だとも言われています。で調べてみたら、この開成中学校高等学校でこの2つの事故を挙げて、二度とこんな事故が起きないようにと全校集会を定期的に開いてるみたいですね。ただやっぱり山っていうのは恐ろしいところではあります。他にも結構学校の行事中で起きたってものがあるんですよ。六甲山落石事故、これが1985年ですね。六甲山集中登山に参加した灘高校3年生の A 君がですね、頭部に落石が直撃して頭蓋骨骨折と脳挫滅及びくも膜下出血の傷害を受けて、ほぼ即死状態で亡くなりました。で今回行われた校外行事、この時高校から提出されていた5つの登山ルートの中から生徒がグループごとに1つのルートを決めて、事前にコースここ通りますっていうのを届け出ないといけなかったんですけど、 A 君のいたグループっていうのが学校に出したのとは別のルートで登ることを登山前に生徒間で決めていて、事故当日にも事前に自分たちが計画していたルートで登って、それを学校側に報告していなかったんですね。ただ落石だったんで、遺族は学校法人に対して約9020万円の損害賠償を求める裁判を起こしたんですけど、判決ではこれは生徒の自主的な行動であり、事故を客観的に予測できなければ学校側には責任ないとして遺族の訴えを棄却しました。他にも唐沢岳滑落事故、これが1994年の1月ですね。弘前大学登山部の4人が冬季合宿で北アルプスの唐沢岳西尾根を経由して奥穂高岳を往復する登山をしました。ここでサブリーダーであった B さんが急斜面でバランスを崩して死亡、その中で最も経験があった3年生のリーダー部長の A さんがですね、ルートの選定とか登山用のロープの材料、ハーネスとロープをつなぐスリングとかの装備品を持っていくか、これをメンバーとかで話し合った結果ですね、携行品いらないですねってなって、大学側も事前にこの登山計画書とか確認していなかったんですよ。ただ遺族がですね、 A さんと大学に対して損害賠償を求める訴訟を起こしたんですけど、第一審控訴審ともに B さんの不注意が直接の原因であるとして、 A さん及び大学の安全配慮義務を否定、遺族側の訴えを棄却しています。この2つの事例、高校と大学という違い
いはあるんですけど、いずれも個人の判断でそうなったよねと判断されてます。遺族は辛いと思うんですけど、概要だけ見てもね、これはなという事件です。っていうのも、山っていうのはガイドさんがいても亡くなってしまうっていう事故が起きてます。それがトムラウシ山遭難事故。こちら2009年の7月ですね、北海道の大雪山系を縦走する2泊3日の登山ツアーっていうのがあって、お客様15人ガイド3人で登るんですけど、まずそもそも暴風だったんですよ。そこで遭難してしまって、ガイド1人を含む 5,60 代の男女8人が低体温症で亡くなってしまったというものなんですけど、事件は7月14日ちょうどこの時期ですね、朝日岳温泉から白雲岳の避難小屋まで 12.5 キロのルートを8時間かけて登って、翌日2日目の15日は宿泊した小屋から16キロぐらいのルートだったんですけど、そもそも悪天候の影響があって体力を消耗する人がちょこちょこ出たんですね。で、翌日の16日事故当日なんですけど、この日も朝から激しい雨と強風で天候がひどくてですね、心配した何人かの参加者はこの中では登りたくないっつって中止を申し立てたんですけど、午後は晴れますっていうガイドが判断してツアーは続行されました。この判断が誤っていたんですね。予定より30分ぐらい遅れた午前5時半、一行はですね、山小屋を出発したんですけど、天候の影響で進行のスピードが遅すぎて、出発から5時間ぐらい経った午前10時半頃、一人歩行困難に陥ります。で、その場にガイド1名が残って、あとの16人は先行しようとしたんですね。するとそこでも別の女性が低体温症になって意識不明、他にも体調が悪化した人がいたため、メインのガイドと合わせて5人がその場に留まります。さらに正午頃、10人を連れて先に降りてと指示を受けた1人がですね、ガイド1人と参加者たちと再出発したんですけど、ガイドの歩くペースが速くて参加者がその場でチリジリになったんですね。結果、山頂近くで女性参加者7名、ガイド1名の8人が凍死、5人は自力で下山、あとの5人は翌日救助されましたが、夏の山では前例のない大惨事になったんですね。夏とは言っても山頂付近は最低気温4度ぐらいですからね。その後ですね、登山ガイド2名とツアー会社当時社長はですね、業務上過失致死で送検されたんですけど、釧路地検がですね、嫌疑不十分で不起訴処分としたんですよ。じゃあなぜこれが起きてしまったのか、後に言われた原因としては、台風並みの天候にもかかわらずガイドがツアーを続行したこと、ガイドの救助要請が遅れたことでここまで被害が拡大したのではないかと言われています。やっぱりガイドがいるからと安心しちゃうんですけど、この日本においてですね、公益社団法人のガイド協会みたいな私的団体に所属するための資格付けはあるんですけど、公的な国が認めてる資格っていうのはなくて、さらに言うと登山ガイド、山岳ガイドを行うのに必要な資格は必須ではありません。なので、まあ極論ですけど、運転免許持ってない運転手が運転する電車バスに乗るような感じで、めちゃくちゃ安いところだと登山の経験とか知識がないような若い方がつく可能性が多いんですね。ただそうなるとね、ガイド自体、会社自体も危険なんで、よっぽどじゃないとそんな人がガイドしてくることないと思うんですけど、もちろん自然が相手なので全ての原因はそうとは限りませんが、実際遭難事故めちゃくちゃ起きてて、警視庁の山岳遭難の発生件数なんですけど、2020年では2294件、21年でも2635件、そして去年は3015件と年々増加してます。この10年見てみても3割以上増えてるんですよね。っていうのもやはり近年アウトドアブームで気軽に登山する人たちが増えていったっていうのも関係してるんですけど、遭難の原因としては7割以上が迷ってしまったりとか、やはりそこに場所に関する認識が甘かったり、不十分な装備で無理な計画を立てて、体力不足で不注意を起こし落ちてしまって遭難するっていうのが多く見受けられています。いくらガイドがいたとしても、やはり自分の身は自分で守るしかないということが言えるんですけど、やはり大前提としては自分の体力に合った登山コースを選ぶってことが大切です。歩くだけやんと、いやいや、僕なんか中学校の頃にですね、その町の登山のなんちゃらみたいな参加した時、開始10分で足パンパンになって手挙げたら引き返せるんですけど、そこで手挙げたんですよ。あ、これ無理やつって引き返して待機場のテントまで行ったら弟もおった。めちゃくちゃ笑いましたね。あとはやはり方角ですね。これも分からなくなると大変なんで、電波が分からない状況でも居場所が把握できる優れものな登山用アプリあるんで、登山行く方入れといた方がいいと思います。あと事件の中に出てきた言葉で、登山計画書ってものがあるんですけど、これ何かっていうと、個人情報とかその日のルート、持っていく装備、食料とかを事前に記入して提出するもので、登山した時捜索の手がかりにめちゃくちゃ助かります。実際ですね、自治体によっては条例で義務化されてるところもあるんで、遭難してしまったらもう仕方ないんで、そこからね、周りに迷惑かけないためにも一般的なマナーとして考えておいた方がいいのかなと思います。ただやはり生きてる間に一度ぐらいね、なんか行ってきゅうみたいなでっかい山に登ってみたいなとかありますよね。ぜひ皆さんの中でね、山登った経験ある方いましたらコメントで教えてください。やっぱり山頂って気持ちいいんですか、教えてください。今日は以上です。ぜひ感想お願いします。最後までご視聴ありがとうございました。おやすみなさい。